はるみさん、こんにちは。アカンですよ。で、皆さん、アカノンを使ってますでしょうか？この子はですね、SSS をずっと巨大化することができるんですけど、まあ、それに伴ってスインギラム広がるわけなんですよ。そうすると結構防御力が高くなると。やっぱ防御は最大の攻撃と言われるんで、今回はこの子を使っていきたいなと思うんですけど、まあ、この子におすすめのラケットは、まあ、スインギラム広いんで、相手の SS 絶対補給してレフコスで返す作戦をするか、まあ、ヘリオで SS での得点力を上げるか、オラクルで前から打っていく。この3択なんじゃないかなと思います。まあ、SS うちに低いから、そのルーシャラケットで SS ゲージプラス 20% とかしていただいてもいいんかなとも思うんやけど、こちらのラケットですね、これやってもいいとは思うんやけど、やっぱ後半にかけてね、やっぱ攻撃力もあった方がいいかなと思うんで、初めの3つをおすすめしていてですね。で、靴のスロットスキルに関してはこのね、ボレーで吐き抜き回復をつけるか、まあ、結構走りが遅かったりはするんで、このボレーで10秒間クイックムーブってつけていただくのがいいんじゃないかなと思います。で、僕はボレークイックムーブをつけたんで、負けてる時だけでもね、吐き抜き食らわないようにしようと思って、こちらの赤のエンブレムをつけてやっていきました。で、ラケットでね、スロットスキル結構大事で、この子嘘みたいに SS 回転しないんで、あの2ポイント以降 SS 増加量プラス 20% の方にしてください。まあ、この子灼熱属性持ってるんで、できるのであれば灼熱属性の SS 増加量プラス 10% 以降でプラス 10% つけていただけたらなと思うんやけど、まあ、レフコスはいろんなキャラのためにつけて、あの置いておきたいんで、俺は 20% のまま置いてこれで戦っていったっていう感じになっております。ということで、今からですね、この子で試合やっていきたいなと思います。このチャンネルでは白猫テニスについての動画を上げてますので、興味がある方はぜひチャンネル登録してください。はい、というわけで1戦目見ていきたいなと思います。最低レートは2739で、クリスマスミュエリーダーのレンファウツロということで、まあ、最強の編成となっております。で、まあ今回僕はね、赤のを使っていこうと思うんですけど、あの子は SSS のキャラで初手性能も全然ないものになってるので、初手は違うキャラで SS 貯めていただけたらなと思います。僕はまあ対決ルカにね、スタミナ消費結構カットのやつ積んでるんで、初期から、まあ、打球加速がついてて、これなんかピンクのなんか光ってるやつあるじゃないですか。そこに相手が入ったり SS ゲージダウンとかもあったりするんで、まあ、この子を初手として使っております。で、まあ、この子にね、交代時はつけていないんで、まあ、結構 SS の溜まりは遅いです。もうひたすら耐えてください、まあ、いかに SSS 打つまでに失点しないかが結構大事です。なので、ロブレンとかでね、まあ、あのロブレン嫌な人もいるかもしれないんですけど、もうこれはあの必須条件かなと思います。びっくりするぐらい溜まるの遅いんで、今やっと SS 溜まってん、こっから多分ね、7打球ぐらいしないと無理。あ、6打球ぐらいでいけそうやな、これ1,2 で、あーほら、もう無理やねあの走りが超遅いから、もう初手性能がなさすぎて、いや、ほんときつい。だから、まあ、ルーシェラケットに交代時持たしてすぐ SSS 打つのもいいとは思うんやけど、やっぱね、攻撃力がちょっと足らんかったりするんよ。だから俺はレフコスの方がいいかなっていうのと、あと巨人化がね、あの SS 回転しなさすぎて巨人化が解除されてしまう時も全然あったりするから、やっぱ2ポイント以降も欲しいなっていうのがあるんですよね。で、まあ当時なんかレンファじゃなくて、誰やったっけ、あれ、リルテッドが多かった時は特殊状態解除してくるから、打球効果無効ラケットとか持たしとった時があったんやけど、まあそれだとあんま得点力生んでいけないじゃないですか。ただそのラケットのオートスキルで、あの SS 増加量プラス 10% ってやつがあるんですよ。なので、まあそれでさらに SS 回転数上げることもできたりはしたんで、まあそっちでもいいかなと思うんやけど、それよりかはこのレフコスとかの方が勝率高いかなと僕は感じましたね。今回いろんなね、あのギアとか試してみたりしたんですけど、結構あのやっぱレフコスが安定かなとは思いましたね。やっぱまあオンザでも取っていけると、まあ、クレイでオンザあんまいないからあれではあるんやけど、まあレフコスか、まあ、ヘリオも結構いいんじゃないかなと。前から SS 打ってるし、ね、このヒエンのやつとかで割とあの飛びつきやすいこの子、まあスインギラ広くはなるんやけど、横にはあんま広くなってなくて、縦に超広くなってるんですよ。なんで、まあこれから多分あの試合動画流れると思うんやけど、あの MVP 白のドロップとか超取りやすい。それは結構いいんやけど、まあスピンとか結構早いのはあの頑張って取っていかなあかん節はあるんやけど、まあ普通に他のキャラと同じぐらいの横のスインギラなんで、まあいつも通り取っていただけると、まあ、いいんじゃないかなとは思います。あと、まああのスインギラでブブリってのもあるしねあの靴でこれ、あのスインギラプラス 7% は一応ついてるんやけど、まあ、それ以外は何も広げてないんで、ここまで狭いっていう感じやので、まあスインギラもうちょい広くしたいなと思うんやったら、まあ、つけてもいいんかなと。靴のスロットスキル3にスインギラプラス 7% とかね。ただまあやっぱ走りが遅いから、まあ、ボレークイックムーブあった方が俺はだいぶ戦いやすいなとは
思いましたね。でまあボレークイックムーブを初手から使うためにですね、相手のこのサーブをボレーエリアで返すの結構おすすめですよ。こうやってこうする、もうちょっと着弾する前に取ったら相手に点入ってしまうんで、した瞬間にラケット振ってあげると、これ遅いの部分で返してあげるとちょうどね、あのレシーブの時にもクイックムーブつけれるんで、ぜひともこのような動きをしていただけたらいいんじゃないかなと思います。でローブでこうレフコスで打とうとしたら失敗してるねいいねいいね。でこれスマッシュが意外と強い、うん、これ、ね、俺赤の相手に来た時とかすごい嫌やから、いやこれはあのスマッシュ出たら結構ラッキーやと思ってください。ただまああの SS 回転率ちょっと落ちるんで、相手に取られまくるんやったら、てか相手がロブレンするような人やったら多分ねスマッシュ取れるような人だと思うんで、まんまと引っかからずにですねスライスとかで返して、まあ相手の SS をレフコスで取ってそれで返し、あの得点したりとか非 SS で決めるみたいな方式を取ってもらった方があの安定するんじゃないかなとは思います。まあ、これ2日ぐらいずっと赤のを使ってたんですけど、あのやっぱりね SSS 打つまでにやられるパターンが多いからちょっと難しいんよね。ラケットがやっぱ2ポイント1個つけとかない SS 回転率落ちるのが非常に痛いから、やっぱスイングエリアが狭くなっちゃうとさ防御力がめっちゃ落ちるわけよ。だからさすがにちょっとね交代じゃ違うかなって感じはするんやけど、だからといって赤のラケットとか色目のラケットもちゃうような気がするしなって感じやけどまあいろんな持ってる人はまあ自分に合うものを選んでいただけたらなと思います。ただですね、まあこの子で SSS 打ったらまあミスせんかったらって話ではあるんやけど、割とねあのスイングエリア広いからタイミングさえ合わせれば取れる場面っていうのは結構多いと思うんで、あの頑張って補給していただけたらなと思いますいやこれ地獄でしょ、何の特殊状態でもないのにこれ頑張ってさ耐えなければいけないっていう。でここで負けてしまうボタンが多発するから、あんまレート高くない人には負ける時があるだからそこはちょっとねって感じやけど、打ててしまえば強いとは思います。ただでもラインズマンによりはねあんま勝てないんですよね。一応なんかオバフロボレーでなんかガン詰めでバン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 しとけば、相手ってさそんなに前に陣張ってないやんか、まあ張る人もおるんやけど、まあそんなになんか後ろの方に張る人が多いんで、まあ前の方に張られたとしてもさ SS で後ろ抜いてしまえばしまいやったりもするからさ、まあそういう戦い方をすればいいんやろうとは思うんやけど、なんせ俺はちょっとボレークイックムーブつけてるんで吐き抜け食らってしまうと結構辛い。やっぱり打ち上げてしまうと SS 回転率が遅くなるんですよ。やっぱグッドジャストの方が SS がちょっと溜まりやすいみたいなのあるじゃないですか。それの逆でちょっと減ってしまうんで、それも良くないっていうのと、あとまあこっちに得点力がなくなってしまうっていうのが結構痛い点だと思うんで、まあだからまあラインズマン用対策は仲間に入れといた方がいいかもしれないですね。まあ少なくとも初手キャラとして使うだけでもねいいと思うんで、入れていただけるといいんじゃないかなと思います。このアウトはちょっと厳しかったねただ先ほども言った通りですね、前の方にスイングエリアが広いんで、相手がドロップ打ったとしても結構取れるっていうのがあのこの子のいいところですね。このビームとかに流されてもやっぱスイングエリアが広いからさ結構取っていけるっていうのも結構面白かったね。まさかここまで取れるとはっていうぐらい取れて面白かったんで、あのぜひ使ってくださいよいしょ。これでもオーバーフローボレー、ボレーは10分に1回ぐらいは打っといた方がいいですよ。やっぱり走りが肝だと思って、スイングエリア広くても走りが遅すぎたらねさすがに厳しいからね。ほらゴミでこれ取れんねんで超でかいやろ、このでかさがマジで売りですこれも取れるもう何も怖くないでしょ、これ取れたら。だからあのでも素人対策かって言われたら分からんけど、でもある程度戦っていけるから結構いいんじゃないでしょうか。でまあこういう感じにね、あまりボレーエリアでずっと返されへんかったり SS 回転せえへんかったりするから、まあこれちっちゃくなってしまって、そこはちょっと難点なんで、頑張って前の方で極力返すようにしていただけたらいいんじゃないかなとは思います。相手あれやね、今右に飛燕来ると思ったけど俺があえて奥振りにしたから取られへんかった感じや、よくあるよね。なんか意外と飛燕ってさ、そのなんか手前側のさ曲がりよりも奥振りでやられた時の方が取りにくい時あるよね。はい、というわけで3戦目見ていきたいなと思います。相手のレター2782でアスラとミカサと MVP 素人となっております。多分この試合も MVP 素人と戦ったんですけど、結構なんかあの1失点もせずに勝ったような覚えがあります。これ多分ね昨日の一番最後に取れてよっしゃー言った覚えがある結構ね赤のを慣れるまで時間かかったんですよ。マジで SSS 打つまでの耐え方が結構厳しかったんで、なのでさっき言った通りあのボレーで10秒間クイックムーブつけて、まあ戦いつつロブもうまいこと活用しつつちょっと頑張ってほんま2失点ぐらいまでの抑えれたら結構でかいかなっていう感じやね。ま
まあ今回赤のエンブレムつけてるかなと思うんやけど、あれの入手方法はあの期間限定っていうものではなくて誰でも手に入れることができるやつなんですよ。あれね、コロッセオメダル5000枚集めることによってもらえるものなんですけど、今ってコロッセオやってないじゃないですか。でもね、情熱のルーンでそのコロッセオメダルっていうのは交換することができるんで、それで5000枚分交換すればもらえるんで、あのよかったらそれゲットしてみてください。コロッセオメダル結構ね、今1万枚ぐらい俺あるんやけど、その1万枚以上あるか、あの1万枚超えてきたら100枚ごとにギアスタロン100個とかもらえたりするから、あのぜひともあの頑張って優先的に交換していただけたらなと思います。割とあのコロッセオ系のエンブレム強いしね、前にあの強いエンブレム10選みたいな動画も出してるんで、よかったらエンブレムについて分かんない方は見ていただけたらなと思います。でまあオバ基本的なオバフロボレーでもう超速いボレーで決めていってみたいな感じかな。わー超流されてる、でも取れるバケモンやろこれ、取れとったらどんなんやねんって感じやんな、相手からしたらふざけんなーって絶対叫んでまうよなまあまた飛燕 SS に決めていって、やっぱ飛燕って普通に強いよね。なんかまっすぐ系の SS ってさ、ヘリオないとちょっと物足んない感あるけどさ、飛燕は普通にあのヘリオなくてもある程度決まるから、俺は結構好きな軌道ではあるんやけど、やっぱまあオンザの方が強かったりするけどね。で割と飛燕は相手と駆け引きできるから、割と僕は好きな SS の軌道となっております。でまあ最後はですね、これボレーと見せかけてスピンみたいなんで決めたような気がしますということで、ぜひ皆さんも赤のを使ってみてねということで、また皆さんお会いしましょう。バイバイ。